こんにちは、坂本美優です。東京 FM をキーステーションに全国38局ネットでお送りする坂本美優のディアフレンズ、本日スタジオにお迎えするのは初めましてのお客様です。乃木坂46の早川聖羅さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。初めまして。初めましてお会いできてとても嬉しいです。こちらこそ乃木坂の与田さんとね、はい、久保しおりさんは、はい、去年の6月だったかな、はい、お話伺ったんですけれども、はい、早川聖羅さんは、第4期生、はい、そうですね、ということで4期生は2018年でしたね、はい、そうですね、今頃12月ぐらいでしたけれども、はい、ちょうど先日4年を迎えて、うん、ね、はい、5年目に入りましたねはい、5年目突入となると。おめでとうございます、はい、ありがとうございます。この世界に馴染むのって、はい、当時のこと思い出すと大変でしたか、はい、そうですね、でもあの頃は馴染むのももちろん大変だったんですけど、それよりもあの乃木坂46という大きいグループに所属できるっていう、うん、なんかワクワクとかがすごい、はい、みんな大きかったですかね。もうね、毎日が新しいことですもんね、はいはい、そうなんです。そもそもそのオーディションのきっかけっていうのは何だったんですか。私ちょっと変わってるんですけど、うん、兄が乃木坂のファンで、あのお家にこう写真集とか CD とかあのそういったものが結構あって、それはもう入ればいいのにって言われてたのが最初ですね、うん、でそれであのネットで簡単に送れるのがあるよっていうのを、はい、あのちょうど高校3年生の夏に教えてもらって、うん、じゃあなんか送ってみるかって言って送ったら気づいたら受かってたお兄ちゃんの反応はどうでしたまさか受かると思ってなかったみたいで、うん、え、どうしよう、うちの妹が入ったらなんか違う目で見ちゃうよねみたいな、なんかもうファンっていうよりかはお世話になるグループだからあうちの妹大丈夫かなみたいな感じのモードになりました、突然。そうか、なるほどね、かけちゃいけない目線か、はい。今も応援してくれてますか。そうですね、休日とかにこうドライブ連れてってくれたりとか、一緒にご飯食べに行こうって言って、たまに気晴らしにご飯食べさせてもらったり。あ、はい、もう妹誇らしくてたまらないでしょうねそうだといいんですけど。あの乃木坂としての活動以外にもミュージカルとか、はいはい、舞台の出演、テレビ番組とかいろいろなね、はい、ことにあの活躍されていますけれども、はい、ずっとバレエをやられてたということで、はい、今もレッスンなんかはされてるんですか。本当にたまにこう気晴らしにオープンクラスって言ってこう、はい、パッと行って受けれるレッスンとかがあるんですけど、うん、そういうのにたまに行ったりしてます。自分のこう強みというか、はい、好きなことをずっと持ってるっていうのは大事ですよね、はいはい、そうですね、やっぱ見るのもすごく好きで、うん、昨日もちょうど舞台の感激をして、はい、バレエってこう踊りがメインかもしれないんですけど、うん、物語なので、うん、言葉を使わない演劇っていうのをこう楽しむ時間がすごく私は楽しくて、うん、やってる時も自分じゃない何かになってる時間がすごく楽しくて、うん、なのでそれこそ舞台とかミュージカルもそうですし、バレエもなんですけど、なりきってる自分が今の自分とは違う自分ですごく楽しいんですよ。じゃあ乃木坂の曲なんかでも、はい、まあこう曲ごとにキャラクターとか表現が違うじゃないですか、はい、そうするとなりきるみたいな感じなんですか。そうですね、かっこいい曲はかっこいい自分になりきってる時がすごく楽しいですし、可愛い曲は可愛い私になりきるみたいなのがすごく楽しいですし、普段アイドルやってる時もアイドルの私を楽しむみたいな、なりきってるっていう感じで、そういった意味では本当の自分はどれなんだろうって考える時はありますけど、でも天職じゃないですかそれが自然に楽しめるというのはね。そうですね、はい、
さあ、乃木坂46、31枚目のシングルが12月7日にリリースされました。はい、タイトルは、ここにはないもの。はい。と言いますけれども、まあ、なんといってもこのシングルで、斉藤飛鳥さんが卒業されるということで、うん、はい、まあ、メモリアルな一曲ですけれども、はい、もうなんか年末までということはもうカウントダウンに入りましたね。一回一回お会いするたびに、うん、たくさん思い出作りたいなっていう気持ちでお仕事させていただいてます。斉藤飛鳥さんは一期生ですからね、はい、本当に長い間乃木坂を引っ張ってこられましたけれども、はい、早川さんにとってはどんな存在ですか？そうですね、あの乃木坂って選抜とアンダーっていう制度があるんですけど、はい、飛鳥さんは両方経験してこられた先輩なので、うん、みんなのポジションの気持ちがわかるというか、うん、はい、全部のポジションの気持ちをわかる人ってなかなかいないんですよね。うん、だからこのポジションの時はこういうのが大変だよね、センターの時はセンターで重圧があるよねっていう、うん、そういう気持ちをちゃんと持ってる方なので、はい、結構しんどいなって思ってる時にかけてくださる一言がすごく重みがあるというか、そういった先輩なので、うん、こう声をかけてくださることがなくなるんだなと思うと少し寂しいんですけど、うん、でも今までこうたくさん支えてきてこう、うん、最前線立ってこう乃木坂を引っ張ってくださった方なので、うん、もう最後はみんなで笑顔で送り出せたらいいなっていう風に思ってます。そうか、みんなのことよーく見てるんだ。そうですね、本当に見てます。へー、こうすごくおしゃべりな方ではないので、はい、その代わりすごく見てるんですよ。そうか、あの大きい瞳で、はい、じゃあもういなくなっちゃったらその細やかなね気遣いというのは、うん、はい、こうみんなでやっていくというかチームワークになっていくのかな、うん、はい、そうですね。ではニューシングル聞いてみたいと思います。曲紹介セイラさんからお願いします。はい、この曲は先ほどもお話しさせていただいた通り斉藤飛鳥さんが最後に参加されるシングルの表題曲となっています。乃木坂46でここにはないもの。夜になって街の喧騒もやめに吸い込まれて僕はやっとホッとして着ていた鎧を脱ぐ。それは大人たちに虚勢を張る姿じゃなくて思い悩み背中を丸める無防備な自分。夜って何こうにも具体的な不安なんて何にも思い当たらないんだ。次の朝が来る前に予測変換が日々リセットできないか。昨日と同じ景色はもううんざりだ。本当の空の色をきっと僕はまだ知らない。さよなら言わなきゃ、ずっとこのままだ。微笑む瞳のその奥に君が瞬きさえかましながら涙を隠してる。寂しさよ語りかけるな、心が折れそうになる。人は合わなきゃ。僕は悩むこともなく安らぎを覚えるか。だけどどこかに希望の風が吹いている気がして、開けたドアにわがままなクラクションが押し寄せる。誰かを盾にして生きていれば自分は安全で傷つかないと思ってるけど、この手にずしりと思い汗や結果を味わうこともないだろう。だからその道が茨だと知りつつも裸足で歩いて自由を見つけてみたくなった。ごめんね、これから出て行かせてくれ。後ろ髪を控えたって君に甘えたりはしないように、いつも前を向こう。悲しみ砕け
乃木坂46の31枚目のシングル「ここにはないもの」をお届けしています、はい、この曲はミュージックビデオが YouTube チャンネルで公開されていますけれども、はい、映画のようでしたね。ああそうですね、斉藤飛鳥さんが大事な旅立ちを迎えるという物語ですけれども、はいはい、ぜひ音楽がなくなってからも最後まで見てみてください、はい、坂本美雨のディアンフレンズ、今日は乃木坂46の早川聖羅さんをお迎えしています。この後プライベートにもちょっと迫っていきたいと思います。東京 FM をキーステーションに全国38局ネットでお送りしています、坂本美雨のディアンフレンズ。スタジオには乃木坂46の早川聖羅さんをお迎えしています。引き続きよろしくお願いします。お願いします。さあ、セイラさんのプライベートをちょっと覗きたいと思うのですが、はい、こちらの質問ボックスから1枚質問をお願いします。はい、ドキドキします。じゃあ、これで、じゃん。最近、マジって思わず言ってしまった出来事は？ほう。ほう。ありますか？マジっていうか、マジ？あの、本当にしょうもないことでもいいですか？いいです、もちろん。最近友達と、大きいブリトーを食べたんですけど、うん、結構本当にぶっといブリトーで。ブリトーってあれね、薄い生地にいろんなものが挟まってて、はい、そうですね。あれもメキシカンなのかな、豆とか、お肉とか入ってるやつなんですけど、うん、それをかぶりついてたら、うん、なんか鼻先にめちゃくちゃ豆？うん。豆が、ちっちゃい豆がついてたみたいで、トナカイみたいになってるよ、言われて。気づかなかった。気づかなかった、ね。まだちょっとね、ソースついてるよとかならわかるけど、豆？豆がついてる。マジ？だいぶマジですね。丸ごとじゃなくて、あの、半分かけてたんですよ。なるほど。はい。可愛いけどね、はい、友達にそのまんま写真撮ってもらいたかったね、はい、そうですね逃しちゃったさあ、そんなね、友達とのお出かけとかもよくあるんですか、はい、あ、そうですね、最近はここ数ヶ月で結構社交的になって、そんな最近の話あ、そうなんですよ。今までこう大阪出身で東京に出てきてから、うん、お友達とお出かけするとかそういうのをあんまり考えてこなかった。うん、まあね、精一杯だったでしょうね。そうですね。なので、そういうのも後回しにしてると、友達も減ってっちゃって、気づいたら。やっぱり、こう、人と話したりとか、することで、自分の気持ちを整理したりとか、こうリラックスしたりすることって、多いよなって気づいて、こう、友達だけじゃなくて、メンバーとかとも、お仕事終わりに食事してから帰らないっていう風に誘ったりとか、自分から誘うことが増えたんですね、はい、いや、そのメンバーの皆さんもその変化を、セイラさんの変化を感じてらっしゃるでしょうね。そうですね。メンバー間だと例えばどなたがこう連絡取りやすかったりするんですか？それこそあの以前来た久保しおりさんとかは先輩なんですけど、すごく仲良くしていただいて、先輩なんですけど年下なんですよ。あ、一つ年下で、21歳、はい、最初は先輩後輩みたいな感じだったんですけど、うん、でも年上だしフラットに行こうよってなってったのがきっかけで、あのすごく仲良くなって、へ、日帰りで旅行に行ったりとかも本当誘ってくれて、うん、行くって言って。どこ行ったんですか？その時は、うん、軽井沢に行きました。ああ、いいですね。美味しいものを食べて、うん、あの、出会った当初は、私が18歳とか、向こうが17歳とかで、うん、大人なことは何も知らなかったんですけど、うん、ちょっと大人になったから、大人らしいことしようよって言って、その時は、ちょっといいレストランを予約して、うん、二人で、ナイフとフォークを使って前菜から食べるっていうことをしてみました。いい体験、はい、本当に初めてというぐらいな贅沢で、うん、食べ方はこれで合ってるんだよねとか言かわいい
それがね、なんか、またこう、大人に連れてってもらうとかじゃなくて、はい、二人でそれをやってるのが最高に可愛いですね。はい、本当に楽しかったですね、その時は。さあ、来年は、デビュー日に行われてきた毎年恒例のね、はい、バースデーライブがあります。はい、今年10周年ということで大きなライブでしたけれども、来年も4日間ありますね。はい、2月22から25日まで横浜アリーナで行われます。はい、いやー、すごいな。連日って本当にすごいなと思います。いや、でも22日に全体メンバーで全員でライブをして、はい、その後の3日間は鬼別でライブをするので、私は4期生ライブに24日に出演させていただきます。またね、いろんな顔が見れそうですね。はい。木によって結構、雰囲気も色も全然違うので、はい、なんかそういった違いとかも4日間通して楽しんでいただけるんじゃないかなっていうふうに思います。そうか。はい、またね、第5期生も入ってきて、はい、セラさんは先輩になったわけですもんね。そうなんですよ。うん、初めての後輩ってなると、うん、意外と緊張して話せなくてでも私もそれこそさっきお話ししたみたいに、うん、先輩で一人やっぱり何でも話せる人がいると、うん、すごく心強かったので、私もそういう存在になれたらいいなと思って、最近は後輩の子たちに話しかけたり、うん、先日は初めて菅原さつきちゃんっていう、はい、5期生の子がいるんですけど、その子を誘ってご飯に行きました、うん、そうなんだ、はい、やっぱり先輩がこうご馳走してあげたりするんですか。あ、そうです、私もしてもらってたので、うん、そういうカルチャーなんだね、はい、先輩にも後輩ができたら同じことしてあげてねって言ってご馳走になってたので、うん、私もしてあげなきゃと思って偉いなぁすごい緊張しました。そうね、感慨深いですよね、なんかねいや、そんなライブも来年も楽しみです。はい、そして来たる大晦日、今週の土曜日は紅白出場です。はい、楽しみに待ってます。はい、ありがとうございます。ぜひご覧になっていただけたら嬉しいです。はい、それでは12月7日にリリースされたシングル、ここにはないものから、やっぱり斉藤飛鳥さんの最後のソロ曲ということでおかけしたいと思います。はい、こちらはシングルのタイプ A に収録されています。乃木坂46でこれから。
京 FM をキーステーションに全国38局ネットでお送りしてきました坂本美優のディアーフレンズ。今日は乃木坂46から早川聖羅さんをお迎えしました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。すごく楽しかったね。こちらこそ乃木坂4631枚目のシングル「ここにはないもの」現在発売中です。はい、大晦日は紅白、そして来年2月もまたバースデーライブがありますけれども、はい、またね、あの斉藤飛鳥さんが卒業された後の乃木坂もきっと雰囲気が変わったり、うん、大きな変化があるかなと思います。はい、楽しみにしています。 ありがとうございます。またぜひいらっしゃってください。はい、早川さんと乃木坂46の情報はオフィシャルサイトや SNS をご覧ください。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。良いお年を。良いお年をです。Hello